つはモバイルインターネットの世界ナンバーワンの会社になりたい、そしてアジアインターネットのナンバーワンになりたい、この2つであります。ここからさらに我々ソフトバンクが何を目指すのかということをちょっとだけ触れたいと思います。2つの方向性です。1つはモバイルインターネットの世界ナンバーワンの会社になりたい、そしてアジアインターネットのナンバーワンになりたい、この2つであります。そもそもインターネット革命って何度やということですけども、産業革命がありました。農耕社会から工業社会に、その産業革命あるんですけれども、第一次産業革命というのは軽工業ですね、イギリスの中心にですね軽工業が発達しました。第二次産業革命は重工業です。これはアメリカを中心に発達しました。今はその第二次産業革命の末期です。日本が最近輝きを失っているのはこの第二次産業革命の末期で、ね、後期ですよ。第二次産業革命の後期末期で、日本の存在意義が薄らいでしまったということですね。つまりアメリカを中心として日本が後追いしてというのが、産業革命、工業革命という意味ではより賃金が安い、より材料が安い中国インドに全部移っていくと、だから日本の競争力がなくなったと。組み立て産業、ものづくり産業で日本がもう一度競争力を取り戻すというのはほぼないと私は断言しとく。皆さんまだ20代になったばかりですよね。皆さんにとってこれから50年人生がある。これから50年の人生で皆さんにとってですよ、日本にとってこれから50年の人生でかけてもいい、日本がものづくりの工業生産国家として競争力を取り戻して、世界の1位2位を争うような競争力を取り戻せるという時代がもう一度来るかと。輝かしい日本の、ね、エレクトロニクス産業、ものづくり産業、自動車産業、そういうことで日本がもう一度輝ける時代が来るかと、私に言わせればありえないと断言しておきたいと思います。一部ではありますよ、一部の会社、一部のセグメントではあると。でも大きな山で見ると、大きな物差しで見れば、賃金の安い中国、インド、市場の、国内の市場ボリュームが大きい彼らに、どうやって資源が安い、ね、彼らに競争できるんだと。少なくとも今のままの日本の延長線ではない。なんか大きな革命が起きれば話は別ですけどね、今のままではおそらくないだろう、私は少なくともそう思うということですね。日本が唯一復活できる可能性があるもの、何か、それは筋肉じゃないんです、人口の数じゃないんです、頭で勝負するところです。頭で勝負するところ、人間の数ではかなわないわけです。筋肉でもかなわない、賃金でもかなわない、ちょっと頭で勝負するしかない。これなら唯一日本の最後のチャンスがあるということですね。その第一次革命は、 IT の第一次革命はアメリカでした。でも産業革命も第一次革命がイギリスというフェーズがあったように、第二次革命はアメリカに移った。 IT 革命では第一次 IT 革命がアメリカですけども、第二次革命としてアジア中心の IT 革命というふうになり得ると。
PC 中心からモバイル中心にということで、もう一回スタートラインに並び直すというチャンスがある。この2つの面でチャンス到来ということであります。アジアを制する者が世界を制する、モバイルを制する者がインターネットを制する、こういうもう一回だけ最後のスタートラインの仕切り直しというものがある。だから私はモバイルインターネットということを言ってるわけです。モバイルインターネットナンバーワンを目指そうと我々のグループはですね。でなぜモバイルインターネットかということですけども、この10年間でモバイルインターネット通信の速度、これが750倍になった。携帯に入っている CPU の演算処理速度、これが500倍になったと。ものすごい勢いでまだまだ進化しているんです。ものすごい勢いで成長しているんです。逆に言うとですね、産業革命の後期にある末期にある分野、代表的な例が自動車です。自動車はこの10年間でエンジンの速度が何倍になったのかと、 1.1 倍ですよ。 1.1 倍、ただ 1.1 倍しか伸びてないと、 0.1 倍しか伸びてないと。つまり成熟産業なんです。完全なる成熟産業だから、アメリカの自動車会社が、三大自動車会社が全部おかしくなったと。あれほど栄えてたアメリカの自動車会社が全滅状態になったということですね。ついこの間トヨタがね、ぶっちぎりで世界最大の自動車産業、最大の利益を出して、日本でも最大の利益を出して、まあ、これからトヨタの天下がずっと続くと多くの人が思ったと。でも大赤字に転落したと。で今から復活してくると思いますけども、復活はするでしょうけども、輝かしい大きな成長がこれからどれほど見込めるのかということで言えば、若干クエスチョンマークということですね。なぜなら成熟産業だからです。成熟した産業は賃金の安い国、ね、資源の安い国に、しかも国内の自国の自分の国のユーザー、消費者をたくさん持っている国に需要が移ってしまう、そういう意味で厳しいということですね。だけどモバイルインターネットの世界はまだ始まったばかりです、ね、世界の携帯電話のユーザーが7億人からこの10年間で50億人に増えたと。さらに広がります。でモバイルインターネットが、ね、世界のユーザーが続々とこれから増えてくると。そしてインターネット企業が、つまりこれからは電話の会社を中心とした携帯ではなくて、インターネットの会社を中心としたモバイルインターネットの時代になると。携帯電話は電話会社がほとんど始めました。インターネット会社が携帯の会社を買収してやったというのは おそらく我が社が初めてだろうと思いますね。でもこれからは違うんです。携帯が音声を中心とした、ね、携帯電話と言われる時代から、ね、携帯インターネットと言われる時代、モバイルインターネットという時代になる。ますます、iPhone は強くなる。もちろん iPhone 以外にも Android の、ね、スマートフォンが続々と出てくる。こういう時代が来ると。日本でも iPhone 今売れまくってます。 Twitter でもですね、私は人々に、多くの人々に聞きました。30年後の教育はどうあるべきですか。聞いたらもう一瞬で、ね、1時間で230件の意見が寄せられた。そういう時代が来ると。人間のまさにね、脳、知恵と知識を、人々の知恵と知識を、ね、集めて、そういうことを推進して人類の、ね、社会の発展に、幸せに貢献する、これがソフトバンクの理念ですけど、志ですけど、まさにツイッターがその状態だと。
私がツイッターに熱くなるのはそういう理由ですね。ツイッターだけに限りません。ツイッターは先進的な事例だということであります。人々の脳と脳を合わせたような知恵と知識を集めて人々がより幸せになれる、そういう社会がやってきたと、それに我々は貢献した。